未明に高知県に上陸した台風15号は、先ほど午前9時ごろに和歌山県北部に再上陸しました。午後は東海や関東で線状降水帯が発生する恐れがあります。台風15号は午前9時ごろに和歌山県北部に再び上陸し、紀伊半島を横断しています。この後、今夜にかけては東海や関東に最接近する見込みで、夜遅くに東の海上へ離れる予想です。東海では夕方にかけて、関東では今夜にかけて線状降水帯が発生し、大雨災害の危険度が急激に高まる恐れがあります。予想される雨の量は、関東甲信で最大300ミリ、東海で250ミリなどとなっています。土砂災害や河川の増水、氾濫などに厳重な警戒が必要です。